ここはワイン愛好家から絶大な支持を得ているリーデル社のショップ。光を浴びて宝石のような輝きを放つワイングラス、綺麗。人生の主役はいつだって自分。さりげない毎日に映画女優のようにつやめくワンシーンを、つやめき。この番組はマウントレーニアがお送りします。私が一目惚れしたこのワイングラス、素敵。アカデミー賞で主演女優賞を2度も受賞した大女優エリザベス・テイラーにちなんだもの。 I suppose you are still beautiful in a way. You flatter me.クレオパトラの役はこの人しかいない、そう言わしめた彼女。その美しさを保つため、ありとあらゆる美容法を実行。食事療法はもちろん、現在はメジャーになったプラセンタを誰よりも早く試し、常に美への追求をしてきたのだとか。 Why did you cry, Caesar? そんな彼女が愛したことから、彼女の愛称リズ・テイラーの名がついたこのワイングラス。特徴はスパークリングワインを注いだ時の絶妙な泡のバランス。デザインもエリザベス・テイラーのこだわりでもある。見た目の美しさをとことん追求したんだとか。泡が細かくてほんと綺麗。エリザベス・テイラーのつやめきの秘密、それは全てにおいて美への追求を怠らないことなのかもね。この番組はマウントレーニアがお送りしました。